はい、皆さん、こんばんは。酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回は、ウォッカですね。アブソルートウォッカです。こちら、値段が1100円か200円ぐらいですね。容量が 750ml、アルコール度数が 40%、原産国がスウェーデンです。これはね、なんかね、ヨウツベでね、これを一気飲みしてる人がいましたね。結構、なんかかっこいいっていうか、なんか、この形状がなんか男らしい感じがしますよね。でかいっていう感じ。でかいっていう感じはするね。とりあえずストレートでいただきたいと思います。よいしょ。まだウォッカはね、炭のウォッカしか飲んだことないんですが、味違うのかな。すごい、図太いですね、これなんかね。図太いなんか、瓶ですね。非常に。乾杯。なんか口当たりが、スミノフに比べて、すっごいまろやかな気がする。ほとんど刺激がないですね。ピリピリっとした感じの刺激が一切ないですね。ちなみにこのアブソルートウォッカ、結構種類があって。たくさん売ってるんですよね、これね。アブソルトウォッカ。良質な原材料にこだわる究極のプレミアムウォッカ。穀物を思わせるリッチで複雑な香味の中に、ほのかにドライフルーツの香りが漂う。連続蒸留法によって一切の不純物をろ過したリッチで滑らかな味わいと、芳醇なフルボディテイストが特徴。アブソルトシトロンというのがありますね。黄色の、この青の字が黄色になっている。レモンフレーバーのやつですね。で、紫色の、アブソルトカラント。カシス使ってるみたいですね。あと、アブソルトマンダリン。と、アブソルトペッパー。と、アブソルトバニリア。バニラフレーバーか。アブソルトベアリサイ。そして、アブソルトエリックス。という、全部で何種類だ？ 8 種類ぐらいあるのが。すげえな。
でもこのアブソルトペッパーっていうのがすごい、なんか酒に唐辛子使ってるっていうのはすごいですね。アブソルトペッパーホワイトラッシャン Build the ingredients over the iceUse one part absolute pepon. Add one part coffee liqueur. Fill up the glass with milk. Serve with straws. Åhus, a little known town in southern Sweden. So small. Oishii. A bottle of absolute vodka. このアブソルトウォッカ。おいしい。けど、まあ、スミノフウォッカよか。どうなんだろうね。まあ、ストレートで飲んだ感覚だと、いまいち、まあ、難しいですね。非常に難しいですね。スミノフウォッカ。スミノフウォッカは、難しいね。どれが、スミノフウォッカね。どう、やっぱ飲み比べないとね、難しいっす。でも普通に美味しいです。美味しい。まあこれ四つ星で。はい。それではご視聴ありがとうございました。